1番、ライト柳田優。これ。3月10日に行われた、ロッテとのオープン戦で1番に、柳田が起用された。なお、10日の試合では、1打席目に、佐々木朗希からツーベースを放ち、2打席目には四球で出塁するなど、活躍した。シーズン中、柳田1番という選択肢はあるのだろうか。打席数与えて調子上げるんやろ、2打席ぐらい立たせて交代させるつもりなのかな。1番柳田は予想外やけど、実際なくはないな。1番柳田2番山川3番、今度とか見たい。柳田派得点圏、マサゴなんだから1、2番でいいかも。打点を稼ぐのは、近藤と穂高だ。打線がいいと本当に楽しいな。やっぱ、今度柳田山川ウォーカーは、ワクワクする中継ぎもトップクラスだし、今年はぶっちぎりで優勝いけるぞ。